期、うん、変化の年ですよね。え、体自体も変わってきたりする？結構体力とかが若干本当に、クラブとか眠くなってきちゃうんですよ。あ、もう夜中起きてるのはしんどくなってくる。ちょっとずつなってきましたね。ねえ、だってボアさんよろしくお願いします。10代の頃からもう仕事仕事仕事ずっとやってきての29歳。どうですか、やっぱ変わりましたか、10代の頃からは。そうですね、なんか、あちこち関節痛くなってきて、いや、じゃあ、あれタイトなジーンズねじ込めないみたいな、なってくる。さあ、そして田中みな実、はい、そんな泣いてんの？いや、不安定すぎるじゃん。違う違う、不安定じゃないんです。不安定やん。次の日会社行きます、うん、ね、うん、で周りの人とかに、男性とかに、うん、なんか私目腫れてない、え、どうしたん、実は昨日泣いちゃって、うん、大丈夫、なんかあったの？なんでもない。ちょっとだけ心配してほしいな。でも深くは言えないんや。そう、深くは言えない。だって私29歳で大人なんだもん。弱さと強さが共存してんの、29は。そうか、そう言われたらやっぱり特別な年なんやね。不安しかない。嘘やん。楽しみじゃない。あ、楽しみでも何でもないの。だってどんどん老いてくだけじゃないですか。ボードクモーン、またや。この番組って、うん、悩みを言って暗くする番組です。違うよ、暗くする番組ちゃうよ。今回は魅惑の独身29歳への道ということなんですけどもね、ちょっとね、おここのグラデーションなんかちょっとね、暗くなる、どんどん暗くなっていく。この先に待ってんのは闇しかないやろ。熱いを感じる先生。はい、あの26歳っていうのは、ね、女性にとってどういう年なんですか？いい質問ですね。何やろ。おい、26、これちなみにね、大体女性